本日79歳の滝川さんという人が私のに弟子入りした維新陽気武道の私に弟子入りした。彼のについて説明すると、79歳元大阪府警機動隊居合7段剣道5段柔術4段柔道2段、大砲術知らん。まあそれでもう武道を79歳だから60年ぐらいやってる、そういう老人が入ってきた。大変武道好きである。大変79歳にしよう、今日は裸になってもらったの、胸にも肉がついている、腕の肉もついている、力が強い、元気である、まだやる気満々。79歳の老人、まあ私は87歳半だから私よりはだいぶ若いけれども、まあ79歳で私に弟子入りするとは見事な男である。なんとか私が育てて立派な武道家にしてあげたいと思う。皆さんもこの老人をよく見てほしい。79歳ですよ。やろうというんですよ、まだね、うん、まだ学んでまだ戦う、強くなりたいというんです。だいたい最近の若い連中、腰が抜けたやつが多い。この滝川さんという老人はそういう意味では非常に若い、頭がよく私と見るところ、頭も動いている。私は非常に期待してこの79歳の滝川さんを育てて指導してあげたいと思っています。